さあこんにちは、はい、さあ今日は久々のベストナインおじさんです。はい、何のベストナインかというと、それはもう交流戦だろう、はい、そうです、交流戦が終わったということで、もうこれはベストナインやらねばと。いや、そりゃそうだね、はい。まあ、やってもいいよね。やってもいいですよね。で、気合入ってるよ、眼鏡かけてる。いや、あ、本当だ。何、あ、初じゃないですか。いや、初じゃないよ。え、本当ですか。もう3年生を振り返り見てないだろ。いや、担当じゃないだけに。ここで、あ、ここでは、ね、ここでってことです。だからちょっとびっくりしました、ここ、ね、あれと思って、はい、というわけで今日は交流戦のベストナイン発表いたします。はいはい、まあ、選んでいただいたんですけれども、はい、結構あの簡単でしたか、選ぶのは。まあ悩んだけどね、悩んだし、やっぱチーム状態っていうことも考えるし、チームへ貢献となると、まあ、打点っていうのは大きいよな。あ、なるほど。ということはやっぱ打点などチーム貢献度も含めてもあるし、まあ、何番を打ってるかというはあ、こともあるし、ね、あるし、で今回は DH まで選んでいただいたということで、はい、じゃあまずはピッチャーからいきましょう、はい、ピッチャーはどなたですか。え、誰だと思う。私はもう今年は才木投手もそうなんですよ。ああ、推しなので。まあ推しか、はい、なんか嫌だな、発表するの。なんでかぶりました、まさか。かぶったよ、才木。やっぱり、まあ、大瀬良とかね、はい、の人のラインやってるとか、うん、まあ、早川もすごい安定したピッチングを見せてるとかって言っても、はい、一生止まりなんだよね。ああ、確かにそうですね、うん、で佐伯が3つ投げて3つとも勝ってるという。3つ投げて3つとも勝ってるのって、これ佐伯だけなだけですよね、うん、いや、はい、それとやっぱこう素晴らしく安定してるというね、はい、まあ、阪神が苦しい時に、はい、まあ、日曜日は勝ってきたというね。そうなんです、まあ、そういうこともあるし、はい、うん、だから、まあ、佐伯でいいかなという。交流戦で唯一打たれたシーンというのはやっぱりあのホームランの1本、ソフトバンクの近藤選手の、はい、まあ、そうだね、っていうのだけですよ ね、まあ、そうだね、きっと、はいはい、なのでもうここは才木投手がベストナインピッチャー部門獲得ということですね、はいはい、そうだね。ではキャッチャーいきましょう。キャッチャータミヤ。あ、うん、はい、まあ、タミヤがやっぱ安定してるな。そうですね、うん、まあ、その、はい、守備だけとか、うん、そうなってくるとまた違う人の名前も出てくるけども、はい、総合的にやっぱタミヤが全部やっぱこう上のクラスに来たかなっていう。そうですね、うん、まあ、そんな感じがする、ね、はい、まあ、打率も3割4分5厘、はい、これは交流戦の打率の部門の中で4位ということなんですよね、よ、はい、まあ、打点6でホームランも1本打ってますね、はいはい、まあ、そうだね、うん、まあ、シーズン中の方がちょっと打ってる感じはしたけど、はい、まあ、それでもやっぱこういろんなデータを駆使しながら、うん、まあ、交流戦でやらなきゃいけない中で、うん、まあ、若いタミヤがよくやったなっていう風な印象を持ってるよ。あの特にあの代打で出てきて、はい、あの高橋宏斗投手の1球目をな、はい、ヒットに見事にな、うん、あれすごかったですね。あれが同点だなっとけばな、よかったけどな、あれアウトになっちゃったのでね。そうだね、はい、だったんですけど、まあ、技術は大したもんだよ。そうですね、はい、ではファーストはどうなの。ファーストはやっぱり日本ハムのマルティネス、はい、まあ、優勝したのは鈴木大地っていうことも考えたけどもね、はい、まあ、だけどもまあ、ちょっとマルティネスかなスっていう感じです、はい、打率が3割1分、はい、交流戦の打率部門では11位なんですが、はい、7打点で、うん、ホームラン2本と、まあ、そうだね、はい、いう成績でした。まあ、まあ勝利に直結するような打点が多かったよね。そうですね、まあ、7打点って4番にしては少ないかもわからないけど、うん、まあまあその打点のこの濃さ、はい、1点の濃さ、うん、まあ、そこで選んだけどもね、はいはい。さあセカンドです、まあ、セカンドは吉川尚輝。お、吉川尚輝選手、うん、2割9分2厘、はい、ね、セカンドってね、うん、意外に対抗馬がいなかったな。あ、他にいなかったか、あんまりいなかったんだよ。あ、まあ、菊池選手とかも、まあ、ね、菊もちょっと打率が低かったりだとか、中野選手もそう、まあ、中野もそうでもなかったね。ただやっぱり吉川っていうのはそのクリーンアップ打ったりだとか、はい、まあ、打点もしっかり上げてるし、はい、だからそういう意味では、まあ、吉川でいいのかなっていうふうに思ったり。そうですね、打点も8上げてますよね、はい、さあサードです。サードは栗原。はい、栗原選手ソフトバンク。ここはね、小園とか、はい、まあ、いろいろ小園はね、その交流戦入る前はもうバカ落ちしてたんだよね。
はい、で交流戦に入ってちょっと止まるんだけども、そうですよね、まあ、また持ち直してね打ち出してるけども、うん、まあ栗原、はい、率は2割5分4厘しかないんだけど、うん、3本の10打点、はい、まあ、その中での、そのやっぱりこう打点の濃さだよね、うん、勝利に貢献してるという、はい、まあ、そういうところかな、うん、軍事もね、あ、そうですよ、うん、2割8分1厘ですごいいいんだけども、はい、打点が半分しかないという、あ、栗原のだチームの貢献度からすると、うん、まあ同じ3番とか打ってたんだけども、うん、まあ、ちょっと貢献度という意味では、うん、まあ栗原の方が上いくかなっていう。最初はね5番ずっと打ってたんですけれども、柳田選手離脱で3番に上がってきてっていうところからのこの数字ということですよ ね、はい、堂々の、はい、サードで、栗原選手です。さあショートですけれども、まあショートは紅林、おー、これは西川の後に打ってて、はい、まあ、3割飛んで8人3割残してるし、はい、まあ、6打点ということ、うんうん、で西川の状態を上げたっていうのは栗林の存在も大きかったなという。そうですね、やっぱこう西川を下げると紅林がいると、はい、実際に下げたケースがあって、うん、返り討ちに勝ったというシーンもあったけども、うん、やっぱ紅林っていう存在感がすごくオリックスをこう引き上げていったっていうね、はい、まあ、そんな感じがするけどね。そうですね、やっぱり紅林選手 の、 その打率の上がっていくのと同時にオリックスもやっぱりいい状態に上がっていったっていうのは、 それと西川も相乗効果 で、 そうです、ね、まあ、セ・リーグという安心感があったんだろうね、戦ってる中で。それはありますよね。だからまあその中で紅林がいることによって避けられずに勝負をしてくれた、うん、はい、まあ、その存在感というのは立派だったなっていう紅林、はい、さあ外野手3名いきましょうか、はい、まず1人目です。もう1人目は何つったって水谷だよ打率トップです交流戦、まあね、4割4分3人3本塁打の13打点すごいですね。いやーすごかったね。これ交流戦での水谷選手っていうのは雄太さんどんな風に見てました？まあでもねシーズン中もね4割超えてたんだよね、うん、疲れ出してて、はい、それで交流戦に入っていきなりまたファームから引き上げて、はい、使うよって言ったスタートから5割ずっと打ってたでしょ、はい、最終戦までね、うん、だからそういう意味ではすごくなんてどう見てたっていうのもうスーパースターが現れたなっていう。そうですよね、もうやってて明るいしな楽しそうにやるしやるし、そうですよね。で最初上位1番とか打っててで結局3番に、まあいろいろまた打つよね多分これからも、うんうん、これからまあだけどその対応力っていうのは、はい、素晴らしいものがあるな。文句なしのっていう感じですね。いや文句なしだよ、はい、さあ2人目の外野手です。まあコンちゃんだな。ここ2位なんですよね近藤選手は、うん、まあコンちゃんもやっぱり勝負どころでのバッティングっていうのは光ったな。はい、うん、3割5分6厘9打点そしてホームランが4本、うん、まあここでサヨナラ打つだろうなというところでもう確実に打つね。そうなんですよ、ね、うん、見事だねこの活躍はね。はい、まあ、文句ないと思う。もうそうですね、この水谷選手近藤選手はねもうパパって出てきたと思うんですけれども、はい、さあ最後3人目の外野手です。まあ小郷、はい、これはやっぱり優勝に貢献してるというね、うん、逆転サヨナラヒットもそうだし、はい、打率は2割4分7厘しかない、はい、まあ、ホームランも2本、うん、しかしその中で13打点あるというね、はい、まあ、辰巳ともちょっと悩んだんだけど、はい、同僚のまあ、やっぱあのサヨナラヒットがバルドナードからもね、うん、はい、ちょっと効いてるかなという感じがする。あと満塁ホームランもありましたよね。あ、中日戦でな、あれ初回だったっけ。いや2回かあれ後半早いうちだったと思うけど後半か、うん、中日戦後半に満塁ホームランドカーンって打ったような先々週か2回です。あ、2回あ初回だったんですね、まあ、序盤伊達にお前3連戦振り返りしてないでしょ。さすが、さすが記憶がすごいですね。でしょ、お前ジジイじゃないんだからそっか、序盤だったんですね。すごい、いや序盤もうだからもうその4点で勝負決まったと思ったもんね、まあ、相手が中日だったし。あ、そういやいやもう反撃できないだろうなと思うんですよ。なるほど、いやだからもうねやっぱり楽天の優勝のキーマンの一人、ね、まあまあそうだね、はいはいはい、
そして DH です。まあ、DH は、うん、DH は半分だからな試合のな、うん、まあ、だから悩んだんだけど、はい、半分の中でもチームによっては、うん、DH 専門でこう使った選手もいるし、はい、いやこの1試合は使ってみようとか、うん、まあ、ちょっと試合数はねそんなに多くなかったんだけども、はい、オースティン、DeNA の、はい、うん、まあ、5本ホームラン打ってて、まあ、最多本塁打かな、はい、5本がね、そうですね、で13打点というね、うん、はい、まあ、非常に安定した、はい、まあ、日本ハムからこの負け寸前のところで同点ホームラン打ってねっていうような、はい、まあ、ところもあったし、うん、だから非常にあの存在感があったなという感じですよね。なるほど、はい、さあ出揃いましたけど、こっから豊さん、はい、ちょっと MVP1 人選んでほしい。あー、そこ考えてなかったね。いやここでいいですよ、考えて。それは MVP は、うん、これはやっぱり優勝したとこから出した方がいいのかなとか思うけど、いやもうでもいや俺はやっぱり水谷だな。あ、いいと思います。すごいね、あの活躍は、うん、本当にすごかったですね、うん、MVP いいですよ。なのでだから出場した全試合っていうか1試合だけでしょ、ヒット打ってないのが。あ、最後だけでしょ、はあ、あ、代打で出た時に。ああ、それ以外は全部打ったわけだから、すごい。それも5割キープずっとしてたわけだから、はい、それはやっぱり水谷だなと思う。これ MVP ですね。これ水谷選手もしかすると6月の月間 MVP 取る可能性あるな、うん、それもありますよ、ね、十分あるね、はい、うわ、あるあるある。ということで、じゃあ豊さんの中ではこの MVP は水谷選手ということで、まあ、でもちょっとメンバーを見るとやっぱりパ・リーグの選手多いですね。1、2、3、そうかな、うん、3人しかいない。セリーグはね、そうですね、才木選手と吉川選手、まあでもね、ギリギリのところは結構いるよ、他にも、うん、ヘルナンデスもジャイアンツのね、はいはい、まあそうだし、打率トップ5入ってますもんね、まあ、丸もそうだしね、はい、丸選手9位、うん、まあ、西川もセリーグ出身ということもね、関係ねえか、オリックスですね、もう、関係ねえか、はい、ね、ただやっぱり打率の上位陣見ると、パ・リーグがね、多いんですよ。まあ、そうだな、今年もパ・リーグが、ね、勝ち越したということもありますけれども、うん、まあ、ヘルナンデスが、ね、5位に入って、はい、続いてオースティンというね、うん、で丸選手が9位っていう、まあそうだな、うん、まあ、それはどうなのかね、うん、まあ、レベルがどうのこうのとかじゃなくて、うん、まあ、たまたまそうなったかもわからないし、はい、まあ、水谷はすごかったな。でもな、いや、すごかったですね。また楽しい選手が誕生したよ、うん、日本ハムから、うん、やっぱ新庄監督の下でやると生き生きするな。まず全ての選手を使ってくれるっていうところから始まりね。中島拓也を使うときに8番で、はい、うん、拓也が隣に通ったときに、うん、新庄監督と話をしてたんで、はい、そしたら、あ、拓也、はい、とか言って、うん、2本打てとか言えば2回だけ出てくれ。うわだから2本じゃないんだよ、2回だけ2回出てくれたら十分だから、でどんなあれでもいいから、いいからって。ははそしたら考えるよね、そこからどうやって出るかっていうこと考えます。2本って言ったら打つことしか考えないけど、うん、2回出てくれって言ったら、うん、ここで待った方がいいかとか、いや、いろいろ考えるよね、はい、だからまあそこら辺も計算されて話をしてるなというね。うまいですね。いや、うまいんだよ、うん、すごく選手の扱い方っていうのがね、はい、その日2回出たい。本当に出たんですか。いや、それもすごいな。2回出たと思って。わ、さすがだな。最初はヒット、次はフォアボールかな。うん、すごいですけれども ね、はい、まあ、今年のね、豊さんの交流戦の MVP、 そしてね、はい、ベストナインはこのように出揃いましたけれども、はい、皆さんが考える今年の交流戦のベストナイン、そして MVP もあれば、ぜひコメント欄に書いていただきつつ、チャンネル登録されてない方はチャンネル登録いい、ね、はい、していただき、はい、グッといいねボタンも押していただけると励みになりますもんね。なんか無視してないか、グッドボタンなんかこうスルーして見てるだけ、やり過ごしてないかぜひね、あのポチだけでいいので、よかったなと思ったら押していただけると励みになります。はい、はい。